回はほぼ時間通りかな。はい、ホットチリ店の前。乗せていきましょう。おーっと閉めちゃった。内側は開けられないの。はい。少な。これ本当赤字ですよね。はい、今回はみんな手抜き移動だな。まあいいや。はい、じゃあシャトルサービスですね、出発していきましょう。6人、ちょっと寂しいですね。はい、はい、じゃあ出発ですね。街並みいいですね、ここの港町は。よいしょ。車が走ってないな。また車が消えたか。このバスは何人乗れるんだろう。相当乗れるとは思うんですけどね。60人は乗れんじゃないのかな。もう飛行機が、あ、まだ見てないレストランもあんだな。ちょっと長めですね。多分これ車消えてんな。ファーストトラベルかなんかでロードしないと出てこないんですよね、こうなっちゃうと。あ、いる？いや、路駐してるトラックか。ないとこ通る感じですからね。これで1900ユーロとかでしたっけ。あんま割に合わないな。よいしょ。あ、いた、車いた。本当にただ単に少なかっただけか。出てきましたね。よいしょ、よかったよかった。急に出てきたっぽいけどな。対向車のすれ違う時の音もいいですね。トラックだと重い感じの音になるんだな。よいしょ。これでレベル上がるかな。上がった気がある。
とこんなとこ走ってる。街にも寄らないからより眠くなるぞ、この路線というか、シャトルバス、トリップのあれよりかきついか。距離長いときついですね、これ。ひたすら行く感じだからな。眠くなりますね。あ、でも街中通るのか一瞬。まあそこのいろは坂のところで集中すればいいですかね。街中を通ってよいしょ、この先を左、はい、歩数量が少ないんだな。また全然いなくなっちゃった。で、平日か、月曜日のお昼ぐらいは少ないのかな。いなくなっちゃいましたね。でも安全運転ですね。早くツアーメインのツアーのところまでが本当長い。レベル10かな。レベル7で全部のサービスのやつがアンロックされると嬉しいんですけどね。こまめにスケジュールというかオーダーを見てやるしかないな。あとレベルが結構上がりにくいから大変ですね。よいしょ。あ、車行った。やっぱ交通量が少ないだけだ。よいしょ。減速しないとお腹すりそう。はい。もう寝落ちモードに入ってる人が多そうですね。これはやばいぞ。運転しててもちょっと眠くなってくる。違うか。コーヒーかなんか欲しいですね。あれまた戻るのきついな。お仕事感がすごいある。よいしょ。まあでも頑張ってやらないとレベルが上がんないですからね。黙々とやっていきましょう。
あと20分か。間に合うかな、これ。結構スケジュールキツキツじゃないですか。結構きつい気がするな。あの、いろは坂もありますからね。スケジュールの組み方大丈夫かな、これ。よいしょ。あー、すりそう。お腹する。危ない。今はシャトルサービスですね。レベルアップして新たに運行できるようになったシャトルサービス便のちょっと長めのやつですね。間に合わないな。確実に間に合いませんね。あー、あそこか。見えてきたかも。あの先か。いや、まだもうちょい先でしょ、これ。多分こっからまた専用道路を走って、行く感じかな。車が、あっと、何それ。何今の。煽り運転の現場を目撃した。目が覚めた。すごい現場を目撃しましたね。なんて今の。衝撃の瞬間、衝撃映像だったな。危なっ。初めて見た、あんなの。危なっ。よく衝撃映像とかでニュースとかで出てきますよね、ああいう。かなり危なかったな。でも一気に眠気は覚めた。ひどい運転だったな。この先ですね。1時間5分だからちょうどな感じか。いや、まだもう一個先か。あんなこともあるんだな。ちゃんと気を張っとかないと。レインバッシュミレーターでもあんなことなかったですからね。かなりレアな現象だな、今のは。よいしょ。マイサマー、確かにマイサマーカーの時はあんな感じですよね。あー、すごいな。追い越しをかけたのかな。でも AI、少ししないと思うんですけどね。リスポーン場所が一緒だったのか、ぴったりくっついてましたからね。おーっと、砂ぼこりがまた汚れちゃう。そういえばここら辺のあれは実際もなんかこういう砂漠っぽい場所がある感じでしたね。おっと、お腹する。南の一部分は本当こういう感じになってましたね、 Google マップで見ても。このバスは90キロぐらいで多分リミッターかかる感じかな。おっと、ちょっとなんか変なのが来たな。この先か。この
その先を降りて、いろは坂下ってか。いや、これ普通に1時間5分以上かかるな。まあ、出発時間が OK だったらいいのかな。まあ、いや、とりあえずあとはすらないで行けば、レーティングが上がるとは思うんですけどね。ここがするんですよね、この小さいランダーバート。これがほんときついからな。外側から思いっきり行って、と中側に。ああ、乗り上げる乗り上げる。あ、でももうちょっと外側回れるのか。で、この先ですね。こうすらずに行きたいな。もう何度も通ってるいろは坂ですね。よいしょ。はい。通行量が今日は少ない感じなんで、そのまま行けるかな。このカーブも、あー、ちょっと内側行き過ぎたかも。ちょっとはみ出ちゃったな。ここもちょっときつめですね。よいしょ。ここだ。この最後の2本。ここから先の2本が一番きついカーブですね。ここはゆっくり行こう。とりあえずゆっくり行かないと無理だからな。あ、いけるいける。今回はいける。はい。ここですね。ここが一番きついところ。ここが毎回一回でいけないんだよな。よいしょ。この看板も邪魔なんですよね。よいしょ。と内側に、あ、ギリギリ。いけるでしょ、これ。抜けた抜けた。よし。下りはいけるようになりましたね。上りだな。てか車が1台も来なかった。よし。これでこっち側にあるんだ。でもこれ行ったら U ターンできんのかな、ここ。ああ、ここで U ターンできんだ。はい。あ、ここら辺お店いっぱいありますね。見てなかったな。はい。ビーチがある。これ見たいな。はい。ファットリッチ無事到着ですね。はい、お疲れ様です。はまってる。はい、バッグも取ってってください。いいですね。あ、 OK かな。今回はレーティング上がりそうだけどな。おー、73。そこそこ。残りの 27% は何なの？あ、経験値も結構もらえるけど、上がんないんだな。